いつもこの時間の帰宅、娘の寝顔に謝っていた。変わりたい、その一心だった。 AI を夢中で学んだ。その日、僕は早く帰れた。ドアを開けると娘がいた。娘が僕に駆け寄ってきた。そして初めて聞いた。おかえりと。仕事の代わりは AI がいる。でも父親の代わりはいない。ようやく気づくことができた。